プレミアデビューの鎌田大地前半戦のみんなの反応がこうなるなお、えぜ。鎌田開幕スタメンとか熱すぎるって、鎌田の相棒がえぜっていうね、すげえな。このガチメンに鎌田が入るのが熱い。しかもインサイドハーフ、鎌田とえぜのツーシャドー楽しみすぎる。鎌田のプレッシャーさすがだわ、鎌田が一番いいじゃん。鎌田っていつもそんなに追うっけ？エゼの入ったかと思った。エゼってなんかやってくれる感じあるよね。エゼのスーパーフリーキックファールでノーゴール、何のための VAR だよ。エゼのゴール取り消しはひどすぎる。笛のタイミングおかしいだろって、あれファールか。もしエゼのゴールの取り消しがもう笛吹いちゃってるからオンプレイに戻せないとかだったら結構悲しいな。何のファールやねん、勝手にこけとるやん。ファールないだろ、これは謝罪案件。スーパーナイフ系が審判に潰される。カマカマヘでした。